こんにちは。ちょっと今ね、朝8時か。こっち今、もう7時ぐらいか。あ、かわいい猫ちゃん。うちの娘です。エミリーです。こんにちは。こんにちは。あ、帽子かぶってくるって。それタタールの帽子ですか？これタタールの帽子。タタールの帽子。ウズベクの帽子、ちょっと黒白ですね。そうです、そうです。黒白。今日はね、そのカナダにことについてもウズベ語で話そうと思うので、多分、はい、わかると思うんですけど、ご主人は、ウイグル語お分かりになるんですよね。そう、ウイグル語を勉強してたんですよ。2年間。ってことはもう、ご主人はウイグル語に似てるからわかるし。いや、わかるかな。いや、結構ウズベキスタン僕行ったことあるんですけど、1回だけ。あんまりわかんなかったですね。あ、そうですか。単語が難しいんですよね。違うんですよ。ああ、確かに。これはウズベキの結構古い言葉使ってるんですよね。使ってる言葉とか、あと本読むときは、わかるんですけど、理解するんですけど、でもあんまり口には出ない言葉をたくさん使ってます。そう、喋ると結構わかんなくて、いや、僕がこう一方的に喋ると分かってくれてそうなんですけど、あっちが来ると結構わからないかったですね。それ同じですね。私、ギルナガさんのその動画ね、そちらの動画結構見て、タタール語で耳だけで聞くと、いまいちわかんないこと多いんですけど、下の字幕見ると、同じ言葉のちょっとこう、癖のある、表現、なんとか、方言みたいな感じに聞こえるだけなんですけど、そのちょっと違うのが意外とわからなくさせるんですよね。そうだと思います。なんか、耳から入るとまた別なんですよね。じゃあ先にタタール語聞こうか。なるほど。順番子ですね。順番子で。順番、1番です。Japonlar gün sayın gündoğuşu. Gündoğuşu. Japonlar gün sayın 毎日柳またいていいのですか？もう一回言ってください。もう一回、じゃあ私は言いますね。Japonlar gün sayın günbe aşı. Günbe aşı? Günbe. Günbe aşı bilmiyorum. Bilmem. ヒント言いましょうか、ヒント。ギュンベ。ヒント欲しいな。ギュンベは、植物です。ギュンベは、いや、次にはついてください。ギュンベアシって言った最後は。アシ。アシはご飯ですね。ギュンベは、お米食べてるってこと？いや、グルーチはグルーチでしょ。なんかちょっと面白い。ギュンベはね、ヤポンラギュンサイにはわかりますよね。日本人が好きなもので。やっぱりグルーチか。でもギルチではない。ギルチではないです。森で取れる植物。ギュンベ。もう一つのヒント。コズコーラ？森ですね。森で取れる。森はコズコーラマサ？違う。コズコーラ食べないのそんな。コズコーラ？ギュンベはコズコーラマスね？いや、ギュンベ、もうちょっとヒント。味噌汁に入れたりとか。大根じゃないですよね。じゃないです。あと、そうだな、鍋に入れたりとか、時々バーベキューで焼いたりとか。やっぱりコズコーラ、椎茸みたいなものですか？そうです。そうです。そうです。キノコのことですね。はい、キノコ。やっぱりコズコーラのアイテム？だから、それは全然似てないな。何ですか？キノコ。コズコーランです。コズコーラン。全然違いますね。コズってメンチブラス。コズは羊の赤ちゃんをコズって言うんですよね。羊の赤ちゃんをコズって言います。コルンはお腹って意味で、なんかコズコルン。羊のお腹。ふわふわしてる。かな？もこもこしてる。なんでそうかちょっとわかんないです。うちが買ってて猫って知ってるね。かわいい。じゃあ、文章としては、ヤポンダル、キュンサイン、キュンベアシュ。
キュンベって私分からなかったよ。キュンベってキュンベハルキュナなの？キュンベ、キュンサイン、キュンギャってこと？キュンサイン。ハルキュナ、毎日ですか？そう。ヤポンランキュンサイン、キュンベ、アシュイ。なるほど。 Demek qo'zg'orin yeydi. Osh yeydi. その、Yaponlar har kuni qo'zg'orin yeydi. ウズベクでも言いましょうね、同じ。そうそうそ文章。う。日本語で言うと、日本語で言った方がいいですよね。そうですね、日本語で。は日い。本語で言ったそうか。私たちは毎日キノコを食べる。日本人は毎日キノコを食べるですね。はい。その通りです。男湯だからいらないです。はい。意外と言葉が全然単語が違ったりするんですね。ギュンベはね、うん他のトルコ民族でも使わない。てか、キノコは割とね、バラバラみたいですね。外来語なのかな。なるほど。なんかハンガリー人もギュンベっていうらしいです。ハンガリー語でも。それ分かってるの難しい。そう。私が初めて聞いて分かんなかったんで、そっか。すごい記憶に残ってる。ウイグル語で何て言うんですかね。ウイグルは中国語です。モグです。モグ。なるほど。でも確かに、ウズベ語でもグリブイ使うと思う。ロシア語使うんですけど、でもちゃんとウズベキ語あるんですよね。コズコールって言って。あんまり食べない。あんまりって言うと全く食べないんですよ。コズコール。ほとんど食べないけど、一応あるっちゃありますし、でもロシア語で使うことも多いですね。それは奥さんあんまり食べない。あんまり食べない。ロシア人が好きなんですよ。ロシア人を森行ってしょっちゅう取り暮らして。トルコ語でもよく全然違う。じゃそうだね。でもこれ分かっちゃうだな。これも簡単だろうな。じゃあね。Yaponiyaning oziq-ovqat mahsulotlari Osiyo do'konlarida sotib olish mumkin, lekin qimmat. Yaponiyaning guruch Amerikada yetishtirib, bu yerda arzon sotilyapti. 長いですね。日日本の一個ずつ。はい、一個ずつ。一個ずつお願いします。一個ずつね。いいよ、読んで。Yaponiyaning oziq-ovqat mahsulotlari Osiyo do'konlarida sotib olish mumkin, lekin qimmat. Yaponiyaning oziq mahsulot oziq-ovqat mahsulotlari. 多分わかる？日本の食料かな。おー、すごい。そう。次は、はい。Osiyo do'konlarida sotib olish mumkin. ここまで入れた。アジアでしょ？アジアの店で買えるみたいな感じです。そうです。そうなんだ。アジアの店で買うことができます。でも高い。そうです。そう。で、続きがありますね。Yaponiyaning guruchi Amerikada yetishtirilib, bu yerda arzon sotilyapti. bu sene, 今年。日本のお米だよ。お米。お米をアメリカで育てて、そう。ここでは安い。値段で。そうです。ここでは安い。安く外でやって売られている。売っています。言っちゃった。あとはあったっけ？それでもう終わりです。そこまでですね。じゃあ。